だるまありがとう。今日授業あら頑張ってください。応援してますね。皆さん今日はどんな一日をお過ごしになられるんだろう。休憩休憩か、あそっか休憩。お疲れ様です。午前中こんにちは。お昼休みよかったです。あそうだ、今ねちょうどね個別お話し会のね受付なので受付中ですね。よいしょ、 OK。違った。こんにちは。お昼休みよかった。ありがとうございます。試験です。ケーキさん、よろしくお願いします。カイトさん、はじめまして。よろしくお願いします。ハートだるまありがとう。今日は30分くらいできたらいいなって思ってます。30分ちょいかなです。こんにちは。30日と15日やったー、ありがとうございます。嬉しい、ありがとう。こんにちは。ヘロハン、いってらっしゃい。だるま、ハート、ありがとう。こんにちは、就活、おー、頑張ってください。応援してます。だるま、ありがとう。授業終わっちゃう、そっか。無言で見れるかな、ありがとう。授業ファイトです。ゲーム食べながらいいですね。秋だね、秋だ秋だ。美女いい、ありがとうございます、嬉しい。ニア充優先になってるの、嬉しい、ありがとう。こんにちはこんにちは。お昼はね卵焼きとお肉とご飯食べました。ありがとう。チークそうしてますね。チークだるまありがとう、ありがとう。そう卵焼き食べましたね。なんかお昼って感じのご飯でした。YouTube でね見たよって方、昨日のなんだ八景島しばらさんの動画で鳩に好かれてました。かわいい、ありがとう。甘いやつです。YouTube ぜひぜひ見てください。焼き鳥いいですね。私最近焼き鳥ハマってますね。美味しい焼き鳥。ね、焼き鳥はね、砂ずり？砂肝？が一番好きですね。そう。であとはネギマも好きだし、渋いかな。そう美味しいの。あとせせりってところ美味しかったですね。
そう、ぼんじりもこの間食べましたね。力こぶ美味しかった。ただね、私は焼き鳥食べたことないところばっかりだから、そう、せせりってどこだっけ、メニューのこっち側何もわかんない。メニューのこっち側にあったどこの何のメニューだよってね、本当にそう。あたりがつくねも好きですね私もなんだかわからないまま食べてることが多いかも受験です。あら、ありがとうございます。哲也さん、今度初めてお話できるの楽しみでした。ありがとうございます。お話し会やった、ありがとうございます。よろしくお願いします。嬉しい焼き鳥丼最高ですね。焼き鳥美味しいよね。なんかね、ヘルシーな気がして、鶏皮はまあカロリー高いんだろうなって感じはするけど、他はなんか割とヘルシーなんじゃないかって私は思ってます。マッツンさん、ありがとうございます。お名前がちょっと変わってる、ありがとう。ありがとうございます。タコさん、ありがとう。もう砂肝だけはナンバーワンかな、焼き鳥の中だと。そう一個のところでありがとうございます。大事ですよ、ありがとうございます。軟骨はね、あんま食べないんだよね私。コリコリしてるですもんね。授業終わったよ、お疲れ様です。お疲れ様。ハマチと砂肝、ハマチ、それはハマチですねレバーは食べれなくはないけど、そんないっぱい食べるとかでもないかなって感じです。そうそうそう、きくらげは美味しいと思います。好きですね。つくねに軟骨入ってるのなんかありますね。なんだっけな、なんかで食べたことあるぞ、つくねに軟骨が入ったやつ。なんだっけ、美味しいですよね。それはありがとう。そうそうそう。かしわ飯、わあ、かしわ飯はもう最高ですよ。かしわ飯はね、福岡有名ですからね。美味しいですね。こんにちは。こんにちは。バイトの休憩中、お疲れ様です。午後もファイトです。こんにちは。こんにちは。そうそう、かしわ飯、炊き込みご飯みたいな鶏が入った炊き込みご飯みたいな感じかな。美味しいんですよ、味付きご飯のね。美味しいですよ、鳩との戦い。いや本当にね、あの YouTube では鳩がどこにいるかまでははっきりこう、なんだ、映ってないかったから、言葉でね、こっち側にみたいな感じで、ちょっと違うぞごめんまあまあそんな感じですよ鳥が入ってますね、鶏肉が。そうなんですけど、もう椅子、私が椅子座ってたのね。でこう、なんだ、こうビーチにあるような椅子、まあよくある椅子なんですけど、あの椅子の足と足のその間にまでもういるんじゃないかぐらいに、みんながもう、あ、いるいるみたいな、ゆうか今後ろ向かない方がいいよとか言うんですよ。いや怖いやん怖いやん、もうそこの、それだけそんな近くにいるってことでしょって思ってことでしょっていうので、本当に怖かった。私ちょっと遠くにいたんですよ、ジュリーとか側にいて、あーそこにいる、あ
だってたらだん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 こうやってみんなのところを通り過ぎていき、こう U ターンしてここに来たんですよ。怖かった、本当に怖い、本当に怖い。この間もなんかあのお店に並んでたんですね。お店に並んでた時、並んでた時に鳩がそういたんですよ。そしたら私ねもう一人いたんだけど、もう一人の人はその別に鳩とか怖くないからこうズカズカ言ってて、うわーみたいな、よくそんなところまで近くに行けるねと思いながら、私はこうちょっと並んでる列を外れてちょっと遠くから見てたんですよ。一番後ろだったしね、列が。そしたらだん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 こう細い道で並んでたんですね。そしたらこうハトさんいて私がこう細い道のこの辺にいたんですけど、だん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 トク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 って歩いてきて私がこっちに逃げたんですよ。もうこっち来ないでくれと思ったら、こっちじゃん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 ってついてきてで一周回ってこう並んでたところ隣に並べたんですけど、もうなんでこっちについてくるのと思って、本当に怖いですね。好かれていると思います。ついてくるんですよね、なんでか。とかあと私がどんどん出てくる道がね、こうなんかこうあって、こうこっち側の道にハトさんいたんですよ。で私こっちに歩いてたんですね。でもあハトいるやんと思って、このまままっすぐ行ったらこうね会っちゃうから、こう横断歩道をわざわざ渡ってこっちの道を行ったんですよ。たらなんかこっちに来ちゃってさっきまでここでちょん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 してたのにこっちに渡ってきたから、せっかく私が横断歩道を渡ってまでこうね歩いてる道を変えたのにですよ。うーっと見ながら日傘で食って見ないようにしながら通りました。もうね、なんでなんでと思って、なんでこっちに来るのって思います。本当に怖いからやめてほしいですねね、やめてほしいよこんにちは、こんにちは相当ね疲れちゃってるんですよね楽しそうなのまあで話するときは楽しいけど、そのときはえっなんでなんでって思いながら通ってますよハートありがとうね。お誕生日おお、いきます。 Happy birthday to youHappy birthday to you. Happy birthday dear Aria-san. Happy birthday to you. おめでとうございます。おめでとう、素敵な一年になりますように。いつもありがとうございます。おめでとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。こちらこそです。花束ありがとう、皆さんもありがとうございます。嬉しい、おめでたいですね、おめでとうございますこんにちは、こんにちは。お誕生日ね、お祝いしたいですからね。私今日イントネーションなんか迷子なんですけど、お気屋敷とハト、ハトだトントン、いやでもハトかな、です。いやうんトントントン、うんかな、決めきれないくらいどっちも嫌ですね流れ星ありがとう、ありがとうございますいやそのなんだカメラのペア同士でこうくっつきながら、まあ、6人でねお化け屋敷みたいに行ってたんですけど、私たち結構一番後ろの 3ペアあって、一番後ろのペアだったんですよ入ってって。なんかあるところでもうえ
待ってみたいな、この先めっちゃ怖くないみたいな、大丈夫そうみたいなところがあったんですね。でこう前の2組もえ、いけないいけないみたいな、で私なんてもう持っていけないんですよ。もうえ、もうそんな言わないでよみたいな、怖いからみたいなって、私はねアリスの手をずっと握ってたんですよね、握ってもらってて、後ろでねこうやってたんですけど、なんかアリスがいきなりなんかいけそうやんみたいな、全然いけそういけそうみたいな言い出して、で私は手に手を取ってるわけですよ、アリスのね。待ってみたいな、アリス待ってみたいな、そんな行かないで行かないでみたいな感じで私が先頭あたりに行くことになってしまって、待ってみたいな。でその間アリスが一番前に行って、私がこうまだこうちょっと怖かったので腕を精一杯伸ばした状態の、まあ、前から 4番目ぐらいみたいなところにいたんですよ。もう手ちぎれそうで、待ってみたいな、アリス本当にそんな前に行くなみたいな、行かないでだって結局そうそうそう、他のみんなも一緒にいてくれてたからよかったんですけど、えみたいな、いきなりなんか、なんか行けそうじゃんみたいな言い出して、びっくりしましたねまさか私先頭が一番特に怖いじゃないですか、後ろからなんかお化け来る系もあるかもしれないんですけど、先頭でやっぱこうリアクションがこう分かって、後ろでこうちょっといや頑張ろうみたいな感じなのに、えみたいな、前の方に行くんすかアリス先輩怖かった思いながらね、怖かったですけど叫んだね、だるまありがとう、怖かったよ、そう真ん中が一番安全、そうなんですよ、爪痕残してましたそんなつもりはなかったんですけどなんか私叫びすぎて、なんかお化け屋敷終わった後のなんか動画回してる時、目なんかあーって疲れた目になってたそうそうそうハトありがとう、だるまありがとう愛しかった、よかった、ありがとうございます、嬉しい。なんかご飯を食べてた時に、なんだ、よく公園とかにあるようなこう丸テーブルに椅子がこうまあ6脚あって、こう みんなで食べてたんですけど、円になって、で奥にスタッフさんがねこういらっしゃったんですよ、ほんと10メートル離れたくらいに、で私たちの様子を見守っていただいてた状態だったんですけど、私が本当に鳩が見えるとうわーって叫んじゃうんですよ、こう周りのね、なんだもう怖くて、うわーいるみたいな感じのを定期的にうわーうわーみたいに言ってたんですよ。で周りはもうキラキラ笑ってたんですけど、最後帰ろうかみたいな、帰ろうかってこう片付けて、まあ、次回ろうかみたいになった時に、特大じゃないな、すごい近距離に鳩が来たんですよ、私の近距離ね、うわーって、その日一大きい驚きをしてしまいまして、コークマックスさん、はじめまして、コマありがとうございます、村山優香です。そう、その日一大きい驚きをしてしまいまして、スタッフさんももう大笑い、えみたいなまたやってるよ、また笑ってるよみたいな感じで、大笑いされちゃいまして、そんなに苦手なんだねっていう笑いですね笑われちゃいました、メンバーも笑ってたし、ちょっと一般のお客様もこうにもちょっと視線を感じてしまうくらいにちょっと一瞬だけあちょっと私のハトリアクションがちょっと見られてしまいましたっていう。ビビンバにビビンナさん、 I love you くまちゃん、ありがとうございます、
話しちゃって、遮っちゃって、そんなことないですよ。今日誕生日いきまーす。ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデートゥーユー、ハッピーバースデーニアビビンバニビビンナさん、ハッピーバースデートゥーユー、おめでとうございます。おめでとう、素敵な一年になりますように。いつもありがとうございます。お誕生日の方いらっしゃって嬉しいですね。皆さんもありがとうございます。おめでとうございます。おめでとう、たくさんもありがとう皆様ありがとうございます。皆さんありがとうございます。ありがとうございます。あゆみくん、はじめまして、村山ゆかです。よろしくお願いしますね、本当にでも楽しかったですよ。後編に続くって感じなので、あのね、ぜひ次の投稿が何日か分かんないけど、楽しみに待っていただけると嬉しいですふふふ、楽しかった。そうそう、花束ありがとうね。私たちもあのスケジュールで入った時に、私たちもっていうか私がスケジュール入ってそれを見た時に、えっって思って、こんな素敵な企画いいんですかと思いながら、ありがたいですね。その日一日楽しませていただきました。受験です。ではキプトさん、ペットさん、お願いします。藤子さん、ありがとう。I love you、 くまちゃん、ありがとうございますね、すごいですよね、あの遊園地と水族館が一緒になっているところなんてめったにないですよね。だるま、ありがとう、ありがとうございますすごいですね。部活でいっぱい楽しかったですね虹色の星、ありがとう、ありがとうございますね。水族館も、そうそう、そうなのよね、なんかね、YouTube では多分2度目の鳩にビビっている登場だったんですけど、村山登場してたんですけど、あの浅草、東京観光浅草編みたいなところでの YouTube でびっくりしてた、怖がってたよりもなんか怖い度が最近高くて、本当に、はい、なんかだんだんちょっとさらに怖くなってきているんですよね。前まではなんか半径何メートル以内だったら、まあ以上だったら大丈夫みたいな感じだったんですけど、そのメートルもなんか距離もちょっと遠のいていますね。できるだけ離れないと怖いです。だるま、ハートありがとう、ありがとうございます。そう、意識すればするほど、そうですね、鳩って構造が読めないから、うんうん、そうなんですね、なかなかですよ、難しいですね、慣れるのには。鳩ありがとう、だるまありがとう、星ありがとう、ありがとうございます。まあいいんですよ、そんなこんなで、そんなこんなでどうにかあの生きていけているのでいいんですいいんです、いいんですね。東京の鳩大きい、大きいし多いのでびっくりしますね。
苦手なメンバーいますね。ジリー、ミツキ苦手なのは把握してる。あと誰だっけ、葵も苦手だと思ってたんだけど、昨日の動画見る限りはそんなでしたよね。タコさんありがとう、流れ星じゃなくて虹色の星ありがとう。ね、カラスの方が全然いけますね。そう、うん、いい子はね大丈夫、触ったこともありますし、こんにちは、こんにちは、そうそうそう、なんでですかね。お話し会ありがとうございます、ありがとう、だるまありがとう。そうそう、何ですかね、私ももうね分からない。でもちょっとあんま長くは語らない方がいい気がする、いい気がするって今日の配信がハトだけになっちゃう、それは避けたいですねそうなんです、そう、長くは語らない方がいいと思うだるま星ありがとう、面白かったです、よかった、ありがとうございますそうそうそうね、ちょっと話を変えて、話を変えて、じゃあ何しようかな。昨日はね祝日だったと思うんですけど、皆さんは何して過ごされましたか。私祝日なの知らなくてって言ったっけ、昨日言ったかも、そう、そうなの、こんにちは、ハロー、ちょっと待って、CIARA さんよろしくお願いしますビビンバにビビンナさんありがとう、ミラビオクマちゃんありがとうございます。学校あった、学校大変だ、学校、確かに学校の地域だよね。コストコとアウトレットいいですね、コストコとアウトレット最高、しぶつたのパネル見てきたよって嬉しい、そうパネルね、ありがたいですね。好きな、好きなお土産の話、赤福、赤福おいしいよね。私は何が好きかな、お土産、お土産な、何が好きかな、な、結構好きなものが多くてね。マーチンさんはじめまして、よろしくお願いします。ここも授業頑張れ、夏休み最終日、はい、楽しかっただよね夏ね、夏休みってなんでこんな一瞬なのって感じですよね。お土産何だろうな、福岡で好きなのとかだったらまあねあるんだけど、あ、大阪のタコパティエ食べました、食べたことあるんです。あのなんか以前私サヤヤンさんの配信を見させていただいた時に話してらっしゃってて、あのめっちゃ美味しいんですみたいな、たこ焼きの味がするパイ、大阪土産で美味しいんですっておっしゃってて、すごい気になってたら、この間ねあのレノンがお土産でもあのニアジョイに配ってくれてて、えっみたいな、これサヤヤンさんが美味しいとおっしゃってたやつだと思っていただきました。めっちゃ美味しかった、美味しかったですね。
止まらない感じの、どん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 食べちゃいたい、食べ続けちゃいたい感じの味でしたね。だるまありがとう、ありがとうございます。そうそうなんですよ。すごいね、嬉しかったですね。私も私の中で有名土産だったので大阪といえばみたいな感じだったので嬉しかった。鳥も美味しいですね。美味しいよね。なんだろうな、京都に行ったら抹茶のバームクーヘンを、なんかいろんなメーカーさんあるから、なんかこうその時々で買ってみたりはするっていう勝手な私のルーティンを作ってます。そう、抹茶のバームクーヘン食べ比べみたいな。こんにちは、こんにちは。東京とかだったら何があるかな。東京、東京バナナとか。タコさんありがとう、ありがとうございます。そうでも美味しいですよね。ハトサブレは美味しいな、わかる。お仕事頑張ってください、いってらっしゃい。私ね、東京だとなんか羽田空港限定みたいな多分感じのね、雲に羽かな、どら焼き、雲に羽って書く、空に羽かなって書くどら焼きがすごく好きですね。そうなんかね、どら焼きの皮がもちもちで美味しいんですよね。よくね、空に羽か雲に羽か、なんかうん、そうどら焼きです。はじめまして、 KIW さん、よろしくお願いします。ぜひぜひ。ツワン派コシアン派、どっちも好きだな。どっちもどっちもなんかいい良さあるからな。羽に組むかも、逆だったかも、それかもです。なんかね、羽っていう字が入っているのは確か、羽肉も美味しいんですよ。なんか親戚が普通にお土産で買ってきてくれてて、昔それでなんだこれ美味しいどら焼きって思って、それから自分がこう福岡に帰る時とかに買って帰ったりもするようになりましたね。テンション高い毎日ですありがとう、タコさんだるま、ありがとう。確かに、なんて読むだろう、羽っこもうーんみたいな羽ぐも、美味しいんですよ、ぜひ。楽しそうに、楽しいですね、話しちゃいますよ。こんにちは、こんにちは。羽ぐも、うん、羽ぐも、羽ぐもおすすめです。あんこ入ってないどら焼きちょっとわかるかも、なんか薄くね、ほんのりね、小豆がもう薄く枯れてる、入ってるどら焼きとか食べてみたい。どら焼きってさ、その小豆となんだ、生地の相性とか比率もあって美味しいところもあるんだけど、生地だけでもさ絶対美味しいじゃないですか。わかる、めっちゃその気持ちわかります。なんだ、
これ全国共通でなんて呼び方か分かんないけど、大半焼き、今川焼きなんかあるじゃないですか。ああいうおまんじゅう系もあの外の生地だけ食べてみたいと思いますね。もちろんね、小豆あってこそのっていうのはあるんだけどね。大判焼き、大判焼きなんだ、大半焼きじゃないの。私はね、今川焼きって呼んでますね。大判焼きなんだ、私がよく言わないからね。大判焼きなんですね。そうそうそうね、今川焼きって私も言っちゃいます。高楽饅頭、そう、福岡はねそう呼びますね。回転焼き、あ、回転焼きとも言いますね。そうそうね、大判なのね、名前多いね、すごい。そうそうそう、いっぱいありますね、呼び名が。おやき、うん、言い方がね、そうそうそう。ご雑草ろ、呼んだこと、言ったことない名前ですね。そう、もうなんか外の生地も美味しいなってよく思いますね。ハートありがとう。そうそうそう、いいね、和菓子の話は最高、食べたくなるね。こんにちは、こんにちは。ランガーさん、よろしくお願いします。和菓子好きですね。赤福は食べたことあります。お土産でもあるし、現地でもなんか出来たて食べたこともありますね。まるさん、ありがとうございます。こんにちは。そう、三重行ったことありますよ。結婚してありがとう。伊勢神宮行きました。ずんだシェイクね、気になります。ずんだ餅もお土産でいただいたことあるんですけど、ちゃんとしたずんだ餅食べてみたいなって思います。ちゃんとしたっていうか、本場の現地のずんだ餅食べてみたい、食べてみたいですね。だるま、ありがとう。初めまして、鉄コンさん、よろしくお願いします。豆とは思えない。うん、確かに枝豆ですもんね、ずんだって。枝豆とが甘くね、こうなんか小豆とかなんだかんだなってますもんね。美味しいよね。お土産でいただいたずんだ餅でめっちゃ美味しいと思うから、多分現地の本場のずんだ餅はもうもっと美味しいんだろうなって思います。そう、食べてみたいですね。だるま、ありがとう、ありがとうございます。そうそうそう、飲んだことないですね。八つ橋、八つ橋も美味しいよね。生八つ橋も普通の八つ橋もどっちも好きですね。優勝ありがとう、ありがとうございます。美味しいものいっぱい、わかる。今来ました、お疲れ様です。けこちゃんの、甘いの、練乳ミルキーな感じってこと。でも合わなくはないよね、多分ね。美味しそう、想像はつかないけど美味しそう。みじまんじゅう、うんうんうん、美味しい。まんじゅう系ね、
ルキー味なんだ。甘いんだ、美味しそう。今日のお昼ご飯は、肉じゃが。夜ご飯っぽくなっちゃった。肉じゃがで。どうですか？和菓子と洋菓子は和菓子。どっちも好きだな。和菓子の方が落ち着くって感じがします。洋菓子は、うわあ美味しいってなるので、どっちも良さがあって決められないですね。そう。ありがとうだるま。欲しい、ありがとうございます。そう。ニュアンスみたいになっちゃった。確かに。肉じゃがコロッケ、うわあ美味しそう。コロッケっていいよね。いや、そう、和菓子の糖質は、そう、脂質が少ないからね、和菓子はね。ダイエットには和菓子の方が、なんか脂質制限してる人とかは和菓子はいいって言いますよね。そうそう、こんにちは、初見です。ヒーローさん、よろしくお願いします。山ゆかです。タコさん、ありがとう。小豆はね、私昔食べれなくて、あんま得意じゃなかったんですよ。まずこしあんしか食べれないとか感じだったんですね。でもね、いつしかを境にね、もう、この粒あんの粒の感じめっちゃ美味しいやんってなって、今じゃあもう小豆を食べたいって思う日が来るくらいに好きです。そう、健康にも良いよね。赤飯とかもだからあんまり得意じゃなくて、豆の感じが、食感がこうどうしても残っちゃうからと思ってたんですけど、いつしかを境にめっちゃ美味しいやんってなってます。もうね、だから私今苦手な食べ物なんか本当になくて、昔苦手だったけど、苦手とか、まあそんなになんか好んで食べるほどでもないなみたいな、食べれるけど、好んでは食べないみたいなものが、まあ何個かあったんですけど、今はもう本当になくて、とっといありがとう。もうね、なんだ、ドリアンとかさすがに食べたことないから分かんないですよ。好きか嫌いかも、食べられるかどうかもちょっと分かんないから、そういうのはなしにして、なんか基本食べれます。そう、今納豆がそれ、あ、もうだんだん好きになったみたいな、ありますよね。なんかね、不意にね、美味しいスイッチ入っちゃう時あるんだよね。ハートありがとう。そう、鈍く、味覚がね、鈍くなってきちゃってるんかもしれないですね。コーヒーとかも私飲めるようになっちゃって、自分でびっくりだもん。うん、パクチーとかもね、これパクチーと思ってなくて、なんだっけな、トムヤムくん4なんだっけな、何か食べた時にお店でついてたんですよ。その時に入ってて、パクチーって知らずに食べて、友達が好きだったので、そう、パクチーが、うわ、パクチー入ってるって言って、これパクチーなのかっていう、逆知り、パクチーがどういうものなのかあんま分かんなかったから、初めて食べた時はそんな感じですね。ベトナム料理とかに、そうそう、エスニックな感じの料理に入ってて、私は好きですね。香辛料いっぱい使ってるなんか料理、世界の料理好きですよ。香辛料系は、そうそうそうね、美味しいよね。私青じそとかもうすっごい好きで、なんかね、一時期というかスーパーでさ、青じそ買ったら
なんか何枚かついてくるじゃないですか、10枚15枚とか結構な量、一食じゃ食べきれない量は入ってるんですね。でもこうね、徐々に減らしていかないと一人だとあのねダメになっちゃうのもったいないから、こうなんかもう料理を作るために青じそをねパラパラとサラダに入れたり、なんかスープに入れたりとかなんやかんやしてたらね、もう本当に美味しくて、なんでも青じそ味にしてたりするしてたりした時期もありましたね。青じそのねタルタルソースとかめっちゃ美味しいですよ。そうそうね、お刺身のしそ好き、そう好き、私も好きです。ね、ドレッシングはね基本なんか和風ドレッシングとかが多いんですけど、お家にあるのは。でもなんだろう、次の日の予定的になんかこうで予定でこう結構決めることが多くて、あのっていうのもなんか手作りでドレッシングを作ったりして食べてます。私はよく3分の1ぐらいの頻度で手作りですね。ひるちゃんよろしくお願いします。そう、青じそではないです。青じそもお家にありますけど、そう手作りが美味しくて、結局なんかドレッシングで私がよく作ってるのは醤油とニンニクと塩コショウと油と水、油本当はもうちょっといっぱい入れた方がいいと思うんですけど、油でカロリー取りたくないから油でこうなんだかさ増しができない分水をいっぱい入れて乳化させるみたいな感じなんですけど、だから本当は油いっぱいもうちょっと入れていいと思う。それなんか適当な割合でなんかもう本当目分量さっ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 しゃしゃしゃパッパーみたいな感じで作ってる野菜にかけます。めっちゃ美味しいんですよ。この間はねそれに酢を入れました。ドレッシングって酢入ってね美味しいから、酢も入れました。前までは入れなかった。どっちも美味しいですね。そう、手作りのドレッシングが一番なんか体にいい気がして、で私がそれでそのなんだドレッシングにそのニンニクをすごい入れるから、次の日の予定で考えたりします。ニンニク入れるか、ニンニク入れないとなんかこう締まりがない多分ドレッシングになっちゃうから、ニンニクあってこそだと思ってるんで、私はそのドレッシングを、だからちょっと次の日の予定を考えながらニンニク使う日かどうかを決めてます。そうじゃなかったらだから和風ドレッシングとか青じそとかね、やっぱね人と愛する時とかね、マスク外す時とかさすがに気にしますよ。パンネーさん、初めましてで、だるままでありがとうございます。よろしくお願いします。で私それぐらいにしかニンニク入れないかも。なんか昔はそれこそ本当にニンニク得意じゃなくてよきてたんですよ、料理に入ってても。なんだニンニクのスライスとか入ってたりするとなんだそう、それを別にこう食べようまではいかなくて、なんだそう、もう調味料として普通にこうよきてたりした時も、よきてたり家族にあげてたりしてたんですけど、最近はまあそんなニンニクが入った料理を外で食べる時もあんまなくなりましたけど、嫌じゃないですね。
やだ、そんなしないですよ、そんな皆さんの前でそんなしないですからね。アイドルだから。ギャップ萌えまでしないでください。だからそんな食べてないよっていう、3日に 3分の1の確率だよっていうだけです。そもそもねサラダをそんなに食べれていないっていう感じなので、食べてる頻度的にはないですけどね、たまに作ると美味しいよって感じです。こんにちは、こんにちは。そうサラダね、そう食べなきゃと思いながら、うん、食べれてないですね。嫌いじゃないし食べるのも嫌じゃないんだけど、気づいたら食べてない、今日食べてないじゃんっていう。あ、生野菜じゃない野菜はね食べてたりしますね。蒸し野菜系、野菜の何か、野菜が入った何かとかは食べてたりはしますけど、ジャンクも食べてない。うまい、ありがとう。人参嫌いって。人参ね、好き嫌い分かれますよね。野菜スティックの、でも野菜スティック美味しい。くしやすきさん、こんにちは。やすきさんかな、よろしくお願いします。フォローまでありがとうございます、嬉しい。お仕事戻りますねって、いってらっしゃい、ありがとうございます。マヨネーズ食べれますよ、でもマヨラーではないかな、だから少量つけるとしても少量かな。今食べれないものってなんだろう、なんだろうね。お、すごい、よろしくって感じで、すごいよろしく。家庭菜園とかしてそう、まあ知ってるかな。ね、なんかねお庭でわーみたいな、なるのかな。うんうんうん。お仕事に戻らず、あら、ありがとうございます。怒られないでくださいね。カリフラワー食べれる気しない。あら、カリフラワーシチューとかに入ってたらめっちゃ美味しいですよ。もううわ美味しいってなります。まこさん、よろしくお願いします。はじめまして。 LRGY さん、よろしくお願いします。こんにちは、こんにちは。ありがとうございます。そろそろ1時間なっちゃいそう。キャベツは調味料なしで、私もなしで食べれる、美味しいですよね、意外と甘くてね、いいんですよ。とか、なんだろう、サラダはね、何かご飯のおかずと一緒にこう食べたりする、ご飯代わりじゃないけど、ご飯粒も食べるんだけど、ご飯粒、白米も食べるんだけど、そう、味が濃いものとかは一緒にキャベツと食べたりもしますね。なべさん、こんにちは、よろしくお願いします。ではちょっと1時間くらいだった、そろそろ断食をしていきたいと思います。13位の方からです。13位、あやかちゃん、ありがとうございます。12位まるさん、ありがとうございます。11位かずさん、ありがとうございます。10位おもちさん、ありがとうございます。9位てつやさん、ありがとうございます。8位いのんじさん、ありがとうございます。7位しょうようくん、ありがとうございます。6位ルルさん、ありがとうございます。5位シドさん、ありがとうございます。4位ちゃんなかさん、ありがとうございます。3位ほじこうさん、ありがとうございます。
にビビンバにビビンナさん、ありがとうございます。そして1位ワンツンさん、ありがとうございます。ありがとうございました、皆さん、ありがとうございます。ありがとうございました。またね、午後も皆さんのことを応援しています。一緒に頑張りましょうということでね、今日もお昼お会いできて嬉しかったです。お誕生日もおめでとうありがとうございました。また明日お会いできるの楽しみに待ってます。朝かも、明日はもしかしたら朝の可能性が高いです。ではでは、またね、ありがとうございます。